はい、皆さんこんばんは、佐藤隆一です。おうちドラゴンリターンズ、1月8日17回目になりました。ご飯食べた？今日はですね、物語性の強い歌、今日オリジナルやんないんですけども、僕の好きな歌2曲聴いてもらいます。昨日懺悔の音打ちもないと、自分の役で朝日になったら言うと2曲聴いてもらったんですけど、どちらも歌の中にストーリーがあります。昔の歌はそういう1番2番3番4番と従って話がどんどん進んでいくような物語性の強い曲っていうのがたくさんありました。今どっちかっていうと三分的な時代っていうんですか、自分が一人称で僕はこう思うこう思ったみたいなことを歌ってる歌が多いですけれども、どっちかといえば虚構の中に一つの物語を提示することによって、なんかそれでまあいろんなことを思ったり考えたりするっていうようなタイプの歌があります。最初にやる歌はですね、カモメという歌です。寺山さん の詩の世界があります。じゃあちょっと聞いてみてください。おいらが恋した女は港町のあばずれ、いつもドアを開けたままで着替えして、男たちの気を引く浮気女。カモメカモメ笑っておくれ、なしまどろす、ばらかう銭もない、だからドアの前を行ったり来たりしてる。恋した女にゃ手も出ない、カモメカモメ笑っておくれ、があるよ突然。成り上がりの男が一人、バラを両手いっぱいに抱きかかえて、ほろ酔いで女のドアを叩いた。カモメカモメ笑っておくれ、枕元にゃバラの花が匂って二人抱き合ってベッドにいるのかと思うと、おいらの心は真っ暗な。カモメカモメ笑っておくれ、恋した女の癒し宿に飛び込んで、不意にジャックナイフを振りかざして、女の胸に赤いバラの贈り物。カモメカモメ笑っておくれ、バラは港町にお似合いだよ、たった一輪雑誌で色も褪せる、悲しい恋の血のバラ
ダムのカモメカモメ笑っておくれカモメカモメさよならあばよ。どうもありがとうございます。浅川真紀さんのカモメという歌を聴いてもらいました。真紀さんは11年前のお正月に亡くなりました。若い頃2度ほどお会いしたことありまして、1度目は日比谷野音の楽屋で真紀さんを見つけてですね、その頃自分詩をガリバンで吸ったですね、詩集を売り歩いてたんですけども、その詩集を一部差し上げて、よかったら読んでみてください、不安ですって言ってお話ししました。でその、1年かそこら後にですね、長津川フォークジャンボリーがありまして、そこで再会したんですね。で前に刺繍差し上げたんですけど、覚えてらっしゃいますかって言ったら覚えててくれてですね、またひとしきりお話しさせていただきました。すごい素顔は普通のお姉さんで、化粧もしてなくてジーパン履いててですね、楽屋の掃除とかしてたんですけど、素晴らしい歌手だったと思います。でこの曲知ってる人は、今僕が歌った歌詞がちょっとレコードになってる歌詞と違うっていうことに気がついたかもしれませんけども、実は昨日ですね、これをやろうと思ってちょっと YouTube 見て真紀さんの歌もう一回聴こうと思って見たら、中塚フォークジャンボリーでのライブの映像が残ってまして、そこで歌ってた歌詞が今歌った歌詞で、調べてみるとですね、もともと今僕が歌ったバージョンが寺山さんが書いた新語バージョンで、レコードになる時にレコード会社の方で何かクレームがついてですね、もうちょいなんていうんですか、マイルドな歌詞に書き換えられたそうでございます。じゃあ次に歌うのはですね、黒の船歌という、これも有名な歌で、長谷川清さんが、長谷川清さんは今でも現役ですけども、めちゃくちゃリスペクトしてます。もうちょっと素晴らしすぎてですね、自分カバーしてもおこがましいんですけども、すごくいい歌なんで歌わせてもらいます。
こともある、地獄が見えたこともある、例えば女は忘れがい、真っ赤な潮が満ちるとき、失くしたものを思い出す、深くて暗い川がある、それでもやっぱり会いたくて、えにゃこら今夜も船を出す、有名な小説家の野坂昭之さんのシングルの B 面として最初にレコーディングされて、後に長谷川清の歌でかなり有名になりました。加藤登紀子とかいろんな人とも歌っています。で、この俺を書いたのが作曲が桜井淳さんで、作詞が野尾桐人というクレジットになってまして、昔当時ですね、70年代、これは野坂昭之のペンネームなんじゃないかと、まあ言われてたし、俺もそう思ってたんですけど、10年ぐらい前にですね、真相が判明しまして、この野尾キリスト、イエスキリストを、まあ、裏返したような人を送った、ペンネームですけど、これが桜井淳さん本人だった、つまり作詞作曲とも桜井淳さんで、桜井淳さん有名な CM の作曲家で、フジカラーとかあのパルコとかたくさんヒットの CM を作ってた作曲家ですけども、野坂昭之さんと一緒になって、まあ、歌を作ってたということらしいです。で、この詩がすごいディープなんですけれども、まあ皆さんお気づきになったかどうか分かりませんけれども、男と女の間には深くて暗い川がある、えんや今夜、今夜も船を出すという1番の後、2番、お前が17で俺が19、忘れもしないこの川に二人の星の一かけら流して泣いた夜もある。二人の星の一かけらっていうのは、これもしかして堕胎の話じゃないかなと思ったんですよ。それで、まあ、4番で、例えば男はアホ踊り、例えば女は忘れがい、真っ赤な潮が満ちるとき、なくしたものを思い出す、この真っ赤な潮、なくしたものを思い出すっていうこの歌詞ですね、まあ、そういうことを考えると、これなんかものすごいディープな歌で、これよくこれのテレビでやったなって今思えばっていうことですね。この黒の船歌に関しては、あのブログ、10年前にブログ三連投の記事を書いたんで、後でそちらの方にもリンク貼ったりしてみたいと思います。ということで、黒の船歌とカモメの2曲を今日は聴いてもらいました。どうだったでしょうか。じゃあ、まあ
また、ね、明日おうちドラゴンリターンズでお会いしましょう。佐藤隆一でした。風邪ひかないように気をつけてね。頑張って生きていこうね。おやすみなさい。